まあ、なかなかこういう大会もね、一個やっぱこのバランスを間違えてしまうとね、ちょっとこうなかなかこう、まあ、力バランスが、おっと、バニがちょっと痛いが、回復できるかな。あ、打ったらバニないですねこれ。ちゃんと追ってます。あ、どう？あっと、これいいよ。これ気づいてないか。いや、ただ打たれてるのはさすがに気づいている。スモークを投げた。ただ、これなんか。いやー、これはよく倒しました。いい判断。オートミックス。いい変さ。これが打たれてるかもね。このスナイパーは厳しい。この素晴らしいエイム感当て感。赤身カルビ落ちましたね。さらにこれもう4人全員落とすよね、勢い。すごい。逃げてる。バニラ選手、うまいですね。いや、うまいですね。ファイルの方は、最高位を取っていて、そうですか。時なんですけど、はい。あ、そう、起きたユリスがミリオン落としてる。さらに赤メインがログを流しています。一気に人が減っていますね。そうですね、うん、しっかり当てている。ここは近づいたようです。ユフナがダブルキル。さあ、さらに白波ラブネ中に入ってカキロ入れていく。今の音は SG か、グレか。グレネード投げ込んで、おさユフナがそこからしっかり入る、ね、さあ加藤11番が残っています。さあこちらムラッシュゲーミングオーナー、外からグレネード、さあいい距離、さあ当たってる、素晴らしい。一旦ステージでじっくり行こうとかですかね。これいやユリエスとこのヒットアンドウェイ、そしてさらにラインを詰めていく。ちょっとその瞬間大丈夫か、これはもう起きるか、入るか、あと5しか残っていない。さあそこを加藤純一カバーに入った、ユリースをしっかり守る、奥にもいますからね。はい、つまり読み合い相当うまいはずなので、おそらく元々で格ゲーの、おっとここで加藤純一が落ちてしまう。さあここでデップが起こされて加藤純一を倒しました。ただここでコクが、コクが2枚抜いた、コクに取りました、コク2枚3枚抜いた、敵を取ったんですが、ちょっともうこれはパルスのダメージが痛すぎる。コク一旦引きですね、これね。他のチームに牽制するかですが、ちょっと苦しそうですね。さあ、左に回れ。おそらくグレの起爆点で場所バレないように回っていってますね。フロリーグでは解説もつかめた、うまいぞ、うまいな。ただ体力13。応急処置キットを使います。今のも深いですね。さあ、さらにシャカ。お、入ってる。にみんな狙われちゃうんですよね。はい。相手だからちょっと暗記はギリギリに行って。シャカのチーム、そしてスパイギアのチーム、ユフナのチームという4チーム。なので意外と怖かったりして慣れてないと状況判断遅れちゃうんですよ。さあモノフロ戦うオーナー、おっと素晴らしいな、これ高山5キル全然キスか、急に一気に伸びてトリプルキル。さあ一人で仕事をして高台にいるのはそのリジェクトの3人。オーナーと執行役員まで出てきて負けるわけ。戦うアスパラもおりますから。戦うアスパラもね。どうですか。さあこれでもちょっとリジェクトきついですね、位置が。おっと抑え込んだ。素晴らしい、コウガラトト。スナイパーで足元抜いて車も爆発。ああ、仮装が行われた。コウガからスタートしているというそのストリーマーとしてのキャリア。思い出深いボンが。いや、そうですね。おっとアンバーゾル抜かれてしまったアリケンです。さあ前に出てきます、このタイミング一人ダウンした。さあアスパラ起こしてるか、それを頭抜けるか、うまいうまい、いやーいい形、これはなかなか前に進めない。部活チームのユフナの方はかなりこうリングから外れて追い込まれている。さあアルファゼル許されたこのクロスボウ。さあクロスボウ確かこれはサンヘルモン頭一発でした、ね、はい、あとただこのグレネードうまい、ハガナズナがグレネード、ただ即ザニ起こす、いやさすがね、ただちょっとグレネードがきついか。そうですね、なずな狙っていくんですか、ダウンです、叩いて一人で相手の進軍止められるかどうか。いやーユフナマ一人ダウンしてるとこ見て、いやーサイヤー落ちる、カガナズナが落としている。そのカガナズナ体力2なんですが詰めていく。さあこれで1対1、うわー取り切りました。勝ったのは部活の4人、まず最初のドンカツ。
さあ見てください、これがすごい、すげえなっていう BG です。じゃこのビル一つずつ登れるんですもんね。そうですね、はい、ほとんどがとんでもねえ、このアップすごいな、これ。いやすごいんですよ、で上から撃てるんで。さあ小花ラムが映りました、チーム12です。おっと、えなんか今鈍い音が落ちちゃった仲間聞きましたね、今起こせるんですよ。さあ、カカナ先ほどから活躍狙っています。落としました。先ほどキラーチームのシャカキン TV も、そうですね、シャカ落ちましたね、今まさかワイワイだったので上から倒したのが、これはちょっと動乱起きるな。さあただこのハンドガン、そしてカーを持って走るのはアルファゼル、今ヘッショ抜いた。アルファゼル選手抜きましたね、おそらくマウフィンを。すごいな、マウフィンも元のベースゲームではアジア大会常連のトップです。早い、車線切んの。さあ、コーガラトト、ちょっとこちらスパイギア選手もきついか。はい、さあスナイパー大得意のコーガラトト、桜抜いてる。これは加藤さんのチームは全員生存ですかね、はい、4人で。もう2人いますかね、いましたか。お、ただこの距離気づいてないか。いやー、中にいた。これはきつい。ハンドでダブルキル。これはきつい。やっぱこの皆さんの持ってる武器もね、はい、注目できて、今のベリーとか AK-47 とかっていうのは、ちょっとねリコイルが暴れがすごいんですよ。基本的にはスカー M4 がミニですね、今これが多いんですよ。はい、いやー素晴らしいな、チョネコです。あ、チョネコさんお上手ですね。うまいなー。こんな当たらんけどな、これ。外してない。いやー、ただ返しが痛い。上手。いや、お上手ですね。いや、今のヘッショラインすごいな。山本さやか落とします。マセシンです。さあ、ただ。でも、回復できる。耐えています。佐賀の最終レースが待っています。そこへの種線どれだけ稼げるか。いやー、これはちょっとミニではレートが足りなかった。この幕、うわー、投げるまでいけませんでした。どこかまで行ったらタイヤ打ってまであるかもしれないです。さあ収縮です。アリサが車を抜きに行く。いやー、これ危ない。ギリギリでしたが、これ単独潜入。さあただこれ別チームとぶつかる。いや、ゆる落とせ。これで TI のチーム全滅です。そうですね、車があるのと上取ってるんで、ちょっと家から出るのは難しい。バニラがうまい、満載落とした。ここが残っていた1人でした。このスポッタースコープというのがあるんですけど、さあこれはすごいな。ワンチはまずは加賀すみれが展開していく。自身の名前も冠したパブGのカスタム大会も開催しました。失礼、アリサカが狙っていく。うまい。いやーうまい。アリサカがバニラを取りました。大胆にもしゃがんで立っての M24 カバーしてます。ザトナフティがアスミセナを落としている。これで3対1。決め切ることができるか。すげえ、家中のチームに勝つことができるか。ラトナフティ車線を広げている。横から展開して最後はラトナフティ広げて取って、あの不利な位置からドンカツまで行きました。飛行場襲撃以降の4人、夜夜市、バニラ、トトミックス、ラトナフティ。これが一番ザ・パブジのマップですね。ここはもう移動が特に早いから、たぶんスペースが上がると思う。いやちょっとこれはシャカが狙っている。いいだろ、遅れたチームです多分移動が。いやー、六国落ちる。このムーブ強いんだ。深爪ひどいぜ。シャカが最後尾まで待って赤面落とす。さあ、何や、猫麦トロロがいい飛び出し。さあこれで全滅、シャカのチームが狙い撃ち。いや完璧ですね、作戦ね。難しいですね。そうですね、なかなか手にしやすいんで。さあ1人出ていく。あ、うまい、よく取りました。レオン代表としている。さあそしてスナイパーの使用は許されています。アルファズールはダブルスナイパー。うわ、いや立たないか。あ、うまいね。頭見えた。スナイパー悪さ落ちそうだな。あとちょっ
と釈迦金TV チームは、また釈迦がファンのことですね。わーわーわー、すごいすごいすごい。これでチーム12が全滅。ハセシン、コアナラム、ファンタのチーム、車キープしてる。無事抜けられるか。まずは車での移動になりました、はい、全員で同じ1台乗りますが、水井さん、いやー、待っているのが釈迦チーム。山賊いるぞ、これ入ると。気づいたかも。これ呼ばれてると思う。いやー、さすがに釈迦がそれは許さない。これね、出演だ。性格、そして連射性能も高い SLR。 食らってる。あ、食らってる。パークスマンで狙っていく。いや、落ちてしまった。すぐ起こったんだ。いやー、しかし、あ、突っ込んできた。釈迦が突っ込んで、バニラもろともオーバーランしていきました。これで先ほどの復讐リベンジを渡しました。有田か、すごい。これだけが怖いんだよな、私は。車が強い理由、1人でトリプルキル。いや、さすがに有田かアルマズールが仕留めましたね。落とされちゃった、はい、どうした。ジャンプで策敵してて着地にヘッドショットっていう、いやー、小柄とかです。結構凄まじい技が出た、はい、今の位置もすごい。さすがにスモーク投げて起こしますね。ヤマトンも落とします。さあ2、7、1、13のトップ4。さあ13の1人は花伏ありさのソロ。スパイが落ちる。お腹痛い、落とした。アルファーゼルのグレネードで釈迦が落ちている。これはグレの集中砲火から。いやー、車の爆発もちょっと厳しい。頼みの綱だった車なんですが、ちょっと運ないですね、運ないですね、これ。いやー、苦しい。このグレネードで捕まりました。釈迦のチーム全滅。あ、近づいてきちゃった。気づいてるか。いや、あ、やばい。あ、大丈夫。なんなら花火さんの車を奪ってんじゃないか。引かれちゃう、引かれる可能性がある。引かれちゃう。いいです、気づいてない、気づいてない。花火さん、あ、避けた。動く鎖避けました。すごい。あ、気づかれた。これはさすがに気づかれましたが、大健闘でした。花部さん1人で3位。さらに今ので花部さん選手、おっと、アルファズル、おっと、武器の制限もあるが、この車でのランオーバーは問題なし。すごい素晴らしい、大きなハンデを車でしっかりと返しました。これは大丈夫ですか。よかった。今に変わらずです、さあ、また展開しているので、いやー、そして最後尾だ。車にした。やはり最後尾の一台を狙っていく。検問ですね、これ立派な。そっか、アルファーズで渡ってくるか。ミリオンとしています。でも援護してる。ここも編さんを呼ぶ。いやー、この角度大丈夫です。ミリオン選手もね、CSGO の、うんうんうん、そうなんですよね、はい、かなりこのユーゲームの名手なんですけど。イモール先生待っている。いいところ、イモール行ける。出てきた、瞬間出てきた。これは打ち勝っている。強一郎落としました。落ちにした、リモール先生。さらにこの移動際、ヘイさんもうまく当てている。うまい、うまい、うまい。これは木で引かせる。あと一発。うわ、うまい。朝乗りも落とします。すごいな。素晴らしいダブルキル SKS で。さあ、有坂と加賀すみれがバスの上から、これ上取るか、足音は聞こえてると思いますが、一人落としてるんですね、これ。これは潰す気ですね。ドンピシャ加賀のチームが一人落として4対3で中に突入。赤身カルビが落ちている。さらにファンタが落ちる。お花らも落ちています。あ、ゾーンダメージなんだ、はい、そうなんですよ、ブルーゾーンブレネット、あー、なるほど、面白い。問題なしですか。いや、味方も来るんじゃないですかね。おさあ、有坂が地域落とす、そして加賀すみれが応援の高い木落としている。最近ね、競技中のコースもあるという話。おここ耐えたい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 。これはちょっと見せすぎ。ちょっと見せすぎた。余らず伸びたか。エンターテイメントすぎた。上から捕まってしまう。加藤選手がします。ユリさんは耐えてる。これは厳しいからハンド。そうだ、相手もさすがにそこに構ってる余裕がそもそもない。ユリさん、ユリス、いやー、ここでまた落としたんですが、見つかった。ユリ落としてる、引いたぞ。そう、これチームキルもね、あるので。あ、やばい、これがチームも近い。大事に至らないといいんですが、うまい。なあ、トナプティーも出さない。うまい。一度の落とす、うまい。さらにリジェクトのオーナー高山も落としました。
低限仲間を起こす。うわ、近い、ね、この接近戦負けない。ヤマトを落として、これでほぼリジェクトは壊滅。これがチーム3ですね。ホロスターズの3球目です。あー、これチーム17バレたくない。あ、とてもバレたくない。グレネード木かな。あ、バレた。グレか。これは人数バレたくない。いやー、ただアルファゼルの正確なグレード、グレがすごい、一発で車を転。火が出ている、爆発もする。完璧だな、グレの。いやー、そして出たところリモーネ先生が逃しません。完璧でしたね、アルファゼルさんの。完璧でしたね。ハリケンが加賀なずなを。さあ、これ1対1の試合、勝ったのは白波だね。確かにスターズ膝頑張って。わー、惜しい。これも勝つ。いいファイト。さあ、次も落ちています。あと1人。ちょっと向きにくいか。ホロスターズ全滅。今日は月もたくさん見せていたんですが、隣あとのピン目の前。いやー、これは間に合わなかった。ちょっときついか。残ったトトミックス、そして夜よち、アトナプティ、バニラを失いました。やっぱテンポは早いな。これチーム残り4ですか。あ、良いですね。さあ、これトップ4。最終縮小まで行ってたので相当打ち早いですよ。多分かなり積極的にね、行ってる。ただ勝って美味しいアスパラを食べきれるのか。現状の首位です。しかもここで勝てばターゲット商品ももらえる。わ、決め打ちすげーわ。これはいいところに動いてる。ちょっと止めさせてくんねえんじゃないな、これ。アスパラか飛行場か。飛行場あと1人出ちゃいましたね、これ。部活です。部活もまあ逆転3位ぐらいまでおそらくあったと思うんで、白がね、本戦になりますね。うまい、うまい、高夏だ。結構ね、やっぱこのミニとか SKS のマークスマンに使ってるんですけど、はい、狙うのむずいんですよね。ないっすよね。結構跳ねるから。いやー、素晴らしいダメージ。お、ただ逆側にちょっと現状1位勝ったかっていうのはスパラダチーム上行く感じなんで、セラキルのチームスパラ、セラキル強いな、安定してんな、ヘッドキルが。そうですね。さあ、これで強ポジ抑え、後ろを動かします。まだ来ましたが、いやー、構えたんですが捕まった。上からマウキンです。上からさらに上に回ってるのか。で、多分今のを踏まえて上やられたよって感じしてるんですから、さらにこう蘇生も取ればでかい。ストイキ起こしてますね。はいはい、交換。おっと、おっと、すごいぞ。スパイギア落としました。ワンマガまだあるか。ワンマガ落とした。大活躍止まりません、加賀なずな。グレで動かされると怖いんですが、わ、グレの見方すげえな、これ。いや、これが元プロのグレネード。リーンして投げてる。これリーンして投げてますね。わ、すごいな。体を右に傾けて、ハンドガンでワンショット狙ってダメージを入れていく。ミリだ。さあ、最後はリモーネ先生が抑えて、これで2連続になりました。勝った、夕飯はアスパラだ。